着いて。落ち着いて。前に進まへん。すごい風に負ける。うわぁ、これはちょっと緊張がえぐい。もうほぼ先生の声も聞こえてるな。ここでじっとして譲ってくれたら OK。じーっとするよ。そうそう。
つ始め硬いよ、こいつ。ガタガタする。よっしゃ。1、2、1、2、お、ちょっと楽になってきたかな。わからないよ。ゆっぱ。なんか、もう、風と馬の動きでわけわからん。進まへんねん。なんか、進まへん。前に。みんな動いてんの？動いてんのみんな。うん、ちょっとだけ伸ばしてみた、頑張って。なんか反応ないし、ほど伸ばして詰めてちょっとやってみる。高いかな。うん。ちょっとそこまで行くのにな。硬いわ。体が、こいつ。でもなんかめっちゃ買いたがってる。あーちゃん、また物見してる。もうお前ほんまに。もうええやん、いちいち物見すんな。ほら。うん。1、2、1、2、1、2、1、水に出たんやな。てかもう風がきつくて前に進まん。大変これ。もう息もできひんわ。しんどい。はい、行こう。ゆっぱ。はい。早くで。あかん。何かに異常反応してる。もう今日あかんな。なんか拒否反応起こしとる。手前からほんな。もう挙動不審やこいつ。もうなんかあ